骨盤底筋群、骨盤底筋群。皆さん、もみです。お元気ですか？ How do you do? ということでですね、今日はですね、骨盤底筋とお尻のトレーニングをしっかりみっちりやっていこうと思います。新しい骨盤底筋トレーニングの動きがありますので、ぜひ楽しんでいってください。全ての動きを全部やらなければいけないということはありません。皆さんの感覚を大切にして、嫌な感覚があるというものに関しては必ず避ける、お休みする、飛ばすようにしてください。それでは始めていきましょう。まずはじめにお尻のストレッチを行いますので、右足を前に出し、かかとの位置を一直線上に置いて、両手を前に置き、背筋を伸ばしてから吐いて前屈していきます。両手少し前です。この時に顎を引き、耳と肩を遠ざけるつもり、頭頂部斜め上に引っ張っていきます。吐く息で右のお尻を伸ばしていく感覚。今伸び感が弱い方は、前に出している右足をもう少し前に出してあげるか、前屈を深めます。逆に辛い方は上体を少し上げるか、かかとの位置を自分の方に引き寄せます。でゆっくり体を起こしていったら、このまま左足を立てて、右足を下から持ち上げ、軽く左右に振ってから乗っけちゃいます。できた。両手は肩の下に、手首、まあ、もう少し後ろでもいいので一度置いてあげて、少し左足を引き寄せ、背中がこうね、丸くあります。お腹落ちないようにスッと引き上げた状態で、右のお尻周りを伸ばしていきます。ここで骨盤底筋のトレーニングの動作が入ってきます。少し動きの確認なんですが、お尻を持ち上げる、下ろす、これだけなんですけれども、上げた時に1個上にクイッと膣を締める、おまたのあたりをキュッと締めるような感覚で上げ切ってください。ちょっと一緒にやりましょう。上げたら楽に持ち上げられるところから1個グッと入れる感じで、きた、下ろす、これを3回一緒にやります。吐き切って上げる感じ、ゆっくり下ろす。できなくても大丈夫、動作だけでもいいです。ちょっと意識としては難しい、分かりづらいかもしれませんが、いろんなとこ鍛えられます。で、お股のあたりを意識するとより骨盤底筋のトレーニングになります。このまま右足を深め、深くクロスしてあげて、ゆっくり左側に倒します。右のお尻周りかウエストのあたりを見て、ツイスト、ゆっくり戻ってきたら、この状態でもう一回同じことします。ゆっくり足の裏しっかりついた状態でお尻をアップします。で、一個上げ切って、上げた時に太ももの内側グッとこう押し付けるような感じがあるといいですね。持ち上げてグッと1個入れる。さあ、ゆっくり下ろして3回いきましょうか。持ち上げて吐く息、ふっ、ゆっくり下ろします。もう一回キュッとキュッと締める。そう、下ろします。あと1回 OK。 では乗せている足元の位置で1回伸ばしましょうか。結構でパタパタする、パタパタ、内もも、お尻、骨盤底筋、お腹、どんどんね、締まってくる感じがあると思います。はい、では反対いきましょう。左足を前に出し、かかと一直線上です。はい、 OK です。両手を前について、背筋を伸ばし、顎を引いて前屈します。左のお尻周りのストレッチです。前に出している左足の位置を調整して、ご自分に合うお尻のストレッチの強度を見つけてください。はい、 OK でございます。でゆっくり戻ってきたら、右足を立てていきますね。で、左足を下から持ち上げ、少し左右に振って右足を乗っけます。両
肩の下や少し遠くでもいいので乗せた状態でお尻のストレッチです。丸まらないように遠く置いた足軽く引き寄せて背筋を伸ばすと強度が高まりますが、ご自分の柔軟性や今日の状態に合わせてみてください。一回動作確認しましょう。お尻を持ち上げ、一つ引き上げ、下ろします。お尻を持ち上げ、一個グッと中に入れる感覚。難しかったら動作と呼吸を止めないようにやってみます。3回いきましょう。ゆっくり持ち上げて、吐き切って持ち上げます。ちょっと感覚としては難しいかもしれないです。2回、3回目、吐き切って下ろします。 OK です。では左足深くかけてください。そのままストレッチに入りましょう。右側に倒して、お腹、ウエストのあたりやお尻のあたりを見て、心地の良いツイストを入れ、お腹で意識的に呼吸してみてください。OK でゆっくり戻っていきます。このままお尻持ち上げます。ちょっと右足遠すぎるとお尻持ち上げづらいので、少し自分で位置を探してみましょう。大丈夫？じゃこのままもう3回いっちゃいましょう。ふーっと吐く息で持ち上げて、持ち上げ切ってグッと入れる感じ、感覚としては。2回目、内ももギュッと締めて、そう、意識的に締めていく感じ、バランス取りながら、はい、ゆっくり下ろします。OK、 じゃあ足を前に伸ばして開放しましょう。はい、では四つん這い作ってください。肩の下に手首です。こうお腹がいつも言うんですけど、すごく大事なことです。腰がこう反らないことと、こう丸まらないこと、テーブルを作るんですね、フラット。これだけで骨盤底筋って意識されて鍛えられます。腰骨の真下です。つま先立てで、ここから右足を外側から内側に回していきます。ちょっといきなりやったので一緒にやってみましょう。外側から内側、今度反対、内から外、こっちちょっと難しいかな。もう一回、内から外で、外から内から、内から外、反対、ラスト1回。今から使うよって教えてあげたら、このままゆっくりかかと真上に蹴ってあげる。お尻と太ももの境目しっかりくっきりさせていきます。ゆっくり下ろす、腰反らないように下腹部締めて、そう、上げる、下ろす。じゃあ5回いきましょう。1、2、3、4、5。ゆっくり下ろしたら今度足を伸ばした状態でいきましょう。これはたくさん上げてこんで上体が崩れないように、お腹締めた状態で上げられるところ、腰に響きすぎないように気をつけてください。大丈夫かな。5回、1、2、3、4、5。はい、それでは反対側に入っていきます。股関節を動かす動作から、外側から内側に向かって動かす動作を行います。ゆっくり動かし、反対もできますか。内から外、外から内、反対がちょっと感覚として難しいかもしれないです。3回ずつ行います。よいしょ、来たかな。よいしょ、はい、ではこのままかかとを真上に蹴り出すような感じで上げていきます。この時反らないように気をつけましょう。5回です。1、2、3、4、5。 OK、 ではゆっくり今度は足を伸ばした状態で5回です。1、2、3、4、5。 OK、 そのままかかとの上にお尻を置いて、ゆっくり吐く息リラックスしてみましょう。はー、では背中を丸めてロールアップして、頭が最後になるよう肩すくめて吐いて、お疲れ様でした。いかがでしたか。ちょっと
ょっと難しいというか意識しづらい動作ではあるんですけれども、何度も繰り返すうちに感覚がつかめてくると思います。たくさんの骨盤底筋の動画がある中で、ご自分がこれだったら今日もやりたいなと思うものを続けていただくことをお勧めします。続けることで嬉しい変化というのを体感することができますよ。それではまたお会いしましょう。バイバイ。